これ生まれてるね。これがおしゃれだね、なんかね。茂る沢沿いを入らないって言ってたのに、シノさんまさか浅井さんとこんなところに来るとは。なんかあんまり深くなさそうだね。沈んでる木が。まだあと 0.2 メートルか。うわ、ほんとだ。いいよ、多分。歩きやすいね。うんとさ、大きな滝に出たんじゃない？なる。黒部渓谷みたいになったかも。感じじゃない？帰り写真にしよう。浮き輪ビデオにして。怖っ、これ。良さそうだね。あ、これはレアなやつだな。そうなの？200メートル遠くね。え？これ？滝。ん？どれ？これ？滝？滝。ここに滝って書いてある。これ滝か？うお、すごい根っこ。全然暗くて撮れねほんと真っ暗。